はあ、僕足ロギ家の子になってよかった。まさか年末年始のご挨拶でこんなにお菓子の差し入れがもらえるなんて。どうしよう、さすがの僕でもこれは食べきれるかわかんないよ。いつからお前は足ロギ家の子になったんだよ。あと、なんでお前が全部食うことになってんだよ。もちろん犬木にも分けてあげるつもりだから、二人で仲良く山分けしようね。そうだぞ、これは我らの戦利品なのだ。こんなにお菓子があるのは嬉しいぞ。確かに今回やたら甘いもんもらうな。ナナミがお菓子中毒ってのがバレてるからか。これじゃ年末年始っていうよりハロウィンだろ。ていうかこれだけ甘いもんがあるならきなこ餅はいらねえか。今年餅つきするか迷ってたんだよな。それはいるでしょう。お餅を食べなきゃ新年が迎えられないよ。はあ、楽しみだな。まずはぜんざいでいただくでしょ。きなこ餅でも黒蜜きなこでも食べるでしょ。あ、でもお餅って意外とメープルシロップも合うし。あー、どうしよう。お餅とはそんなにいろいろな食べ方があるのだな。イヌキはあんまり餅とか食わないタイプか。我は九尾の狐であるからして、こうして盛大に祝うこともあまりなかったからな。みんなでお餅つきとか年越しにお蕎麦を食べるとか、そういう経験は。ああもうわかったよ。どうせ近所にお裾分けしたいしな。正月は朝から餅つきするぞ。やったー、味見は任せて。やったー、我にも味見任せて。なんで3人いて2人味見なんだよ。せめてどっちか餅をひっくり返せよ。でも楽しみだな。こんなに我に楽しいことが起こっていいものなのか、時々信じられなくなってしまうぞ。ほら、我は化粧の狐であるし、狐は十二支の中には入れてもらえておらぬし。全然いいんだよ。むしろ今年は犬木の年、狐年ってことにしよう。足ロギ家は狐年で通していくということで。通していくということで、で通るわけねえだろ。ダメ。でも冷静に考えたら、こんなに可愛い狐が十二支の中に入れてもらえてないっていうのはかなり不当っていうか。お前開き直ったら開き直ったでズーズーしいな。ズーズーしくてもいいであろう。だってここは我らの居場所なんだからな。そうそうだよね、足ロギ。そう言われたらそうだけどな。というわけで、お餅はフルコースでよろしく。ぜんざい、きなこ、黒蜜、あ、砂糖をまぶして焼くのも美味しそう。そんなに食って動けんだろうな。正月の宴席ではぜひ前かなぞって言われてんだぞ。ふんふん、それについては問題ないぞ、イリヒコ。なんてったって僕らは光月の国水的衆だからね。